はい、今回は DIY で掘った井戸の簡易水質検査をしようと思います。で、まあ、井戸のスペックは書いてある通りなんですけども、まあ、測定日が2020年の4月10日なんですよ。で、前日までもうずっと雨が降ってて、で、ようやく7月10日になって晴れたので、まあ、この日に測定しました。で、まあ、測定する時がいろいろ説があるんですけども、まあ4メートルという浅い井戸なんで、なるべく水質が安定しない時に測った方がいいっていう風にリスナーの方からアドバイスを受けたんですね。で、まあ連続して雨が降った後だと、まあ井戸水が安定してないから、まあそういう時期を狙って、まあ、検査するといいよって話だったんで、まあこの日に検査することにしました。はい、今回はですね、こちら、あ、間違ったはい、今回はですね、こちらの井戸水検査セットというのを買ってみたんで、まあ、ちょっとやってみようと思います。まあ、これ、5項目検査するんですよ。でも実際飲み水に使えるかどうかは専門の機関に出して、で50項目以上の検査が必要なんですけども、まあ、簡易的にどんなもんかなと思って、ちょっとこの簡易検査キットを買ってみました。まあ、まずは水を汲み出す容器をきれいに洗いますね。ちょっとしばらく水出すか。井戸ポンプの中に、まあ、ちょっとため水があるんですよ。そのため水を全部出して、で新しく汲み上がった水を検査したいからね。じゃあ早速汲んでいきましょうか。 pH の測定からじゃあやりますか。こちらのピンがあるんですけど、これを抜いて、で、この汲んだ水をこう吸い上げる感じですね。半分ぐらいの量吸い上げろって書いてるから、これでいいか。そしたら、これで数値を見ていきます。7.0 ですね。pH は 7.0。鉄、こんな感じになってます。まあ 0.05 ですね。もうほぼ入ってない状態です。まあ実際鉄、全然鉄っぽくないし、味も。まあ洗濯物も黄ばまないし、まあ入ってないかなと思ってました。じゃあ次は、全硬度ってやつですね。まあ硬水か軟水かっていうやつです。で、こちらがその硬度ですね。どれに当たるんだろうな。20から50の間ぐらい。まあ20ですね。20。日本国内では通常20から 100mg 程度です。硬度が高すぎる水は硬くてしつこい味がし、反対に硬度が低すぎる水は淡白でコクのない水か。一応20から100の中が日本の基準だけども、一応20なんで、まあ軟水って感じですかね。口に含んだ感じ、ちょっと甘い感じがして、やっぱり軟水かなと思ってたんですけども、軟水でした。じゃあ COD 見ていきましょう。こちら COD です。まあこれ見る限りは、まあ0じゃないですか。ちなみにこれは0から5が望ましいんで、まあ望ましい値になってるということですね。ちなみにこれ何かというと、説明書によると、COD とは COD という特定の物質のことではありません。水中にある物質が酸化剤によって酸化分解されるときに消費される酸素量のことです。まあ、まとめると、水の中に何か入ってるとこれが反応すると。でもこれ見た限りそんなに反応してない。まあ0 5かな、ちょっと5ですね。まあ許容範囲ということですかね。そんなに反応してないということですね。で、最後に亜硝酸。あ、風うぜ。ちょっと対策しないと。なんか2種類あるな、この亜硝酸っていう項目と、裏をひっくり返すと亜硝酸窒素、
亜硝酸体窒素ってあるな。これどういうことだろう。これは異なる表記方法で数値を示したものです。なお亜硝酸体窒素は亜硝酸体窒素、亜硝酸性窒素とも表示しますか。まあ要は一番これ色が薄くなれば安全だよってことだから、まあいいんじゃないですか。一番多分薄い感じじゃないですかね。こんな感じで、はい、最後にねこんな感じで並べてみました。ちょっともう一回おさらいしていきましょう。まずは pH ですね、これ中性だといいんですけども、まあ 7.0、7.5 あたりなんで、まあ、中性ということで、合格ですね。で、次は鉄、まあ、これは、ほとんど検出されてないですね、これ見る限り。まあ、合格ですね。で次は COD、 これか、まあ、これは水の中になんか物質が入ってると反応するみたいなんですけども、なんかさっきまで5だったような気がしたんだけども、時間経ったら10になってましたね。どうなんだろう。まあこれ0から5が望ましいっていうんですけども、まあ10、時間経つとこれちょっと変わるんですかね、わかんないですけども、なんかこうさっきねこれ並べてる時に風が吹いてこれ検査薬がバーって下に落ちたりしたんだよね。それでちょっと変なのが入った可能性もあるし、まあわかんないっす。で次に亜硝酸ですね。こちらが、検出されないのが望ましいということなんだけども、これは 0.、なんだろうこれ 0.1 かな、なんかさっきまで0.02 とか 0.5 とかそこら辺だったと思ったんだけども、これもなんか時間経ったらちょっと色が濃くなってきましたね。うん、まあこんな感じですね。この検査だけではこれ引用可能かどうかっていうのは分からなくて、実際やっぱり専門機関にちゃんと出して、で50種類以上の検査をして初めて飲めるかどうかが分かるみたいなんですよね。まあでもいいんじゃないですかね。だいたいこれ見ると綺麗な感じの水なんで、そうめん洗ったりとか、まあ茹で物をするぐらいだったらいいんじゃないかなと思うんだけど、いかがですかね。ということで今回は井戸水の簡易検査をしてみたという動画でした。